そこにいなくなった女の人たちがいます。な、何？当たる？するとあれは未来の俺？もしその指輪が砕けたら二度とラムさんには。誕生月にはそれぞれいくつか宝石が対応しているの。おゆきさん、あなたをこんな目に遭わせた黒覆面の正体は誰なんですか？さあ、それはちょっと見りゃわかんだろう。捕まってるんじゃねえか。だけど凍った俺を運んでたのは黒い覆面のやつだったぜ。黒覆面、やはり。ハタル君、とにかくラムを離しちゃダメよ。私が言いたかったのはそれだけ。待っとれよラム。ここが試練の部屋の入り口か。なんちゅうでかい扉じゃ。ついにここまで来たか、諸星当たる。誰だ？お前の最愛のラムはこの先の森にいる。果たしてたどり着くことができるかな。勝手なことを抜かすな。いつラムが俺の最愛の女になったんだ。まだそんなことを言ってやがるのか。てめえみてえなやつはこれでも食らえ。なんじゃこれは。何でも小さくする瓶さ。元に戻りたかったらペアになってる何でも大きくする瓶を探すこったな。これは何の真似じゃい。そのサイズじゃいつラムを見つけられることやら。それはお前次第ってわけさ。ま、待て、またか。どないせっちゅんじゃ。まったく。何でも小さくする瓶だと？非常識なもん作りよって！おや？瓶の底にラベルが貼ってある。なになに？小さくなったものを戻すときは、別売りの大瓶を。大瓶を見つけにはならんようだな。でかいの持って歩けんな。おーい、そこの亀。こりゃはまた地形お客さんだなや。好きで小さくなったわけじゃないわ。この辺で小さなものを大きくする瓶は売ってないか。はんで、そや西の先にいるカカシの五作丼がそんなもん作ったと言うとったな。カカシの五作？カカシの五作に会えばいいんだっちゃ。西のカカシの五作ね。で小さくされたんだ。元に戻してくれ。そんなら大瓶を買ってくんねえと。買えって言われても。じゃあ元には戻せねえな。どうしろって言うんだ。あ、そうだ、あんた財布落とさなかったか。なんでおめえがおらの財布のこと知ってるだ。
財布のありか教えてやるから元に戻してくれ。ほんとだべな。なら特別に戻してやるべ。やれやれ、やっと元に戻れたわ。さあ約束だべ。オラの財布はどこだべ。あんたの財布はちょっと東の森に落ちてたよ。そうか、ほんならちょっくら行ってみるべ。あんたこの森を抜けるならこっから北にまっすぐ進むといいだよ。なんだここは。バニーガールのお姉ちゃんがいるぞ。あら、こんなところまで来たの？頑張ったわね。あなたこの先に進みたいの？いや、本当は君とゆっくりしたいんだけど、ちょっと野暮用があってね。進みたいんなら、あの怪獣のドアを通らないとならないわよ。怪獣のドア？あの怪獣に勝たないとドアが開かないのよ。なんちゅう理不尽な。あの怪獣は一定の順序で攻撃しないと倒せないわよ。ヒディブ、食らった。ヒディブ、食らった。やった、当たったぞ。ヒディブ、食らった。あなた、あいつにノックアウトされたのよ。もう一回挑戦する？ま、とにかく頑張ってね。やった、当たったぞ。あなたここで逃げたら二度と挑戦できないわよ。ま、とにかく頑張ってね。やった、当たったぞ。ヒディブ、食らった。ブワーカメ、お前なんぞ俺の敵じゃないわ。食らえ、メガトンパンチ。やった、当たったぞ。当たるの会心の一撃。お、顔のガードがますます下がる。もう一息だ。ブワー、やられた。あの思わせぶりな角、いかにも弱点臭いね。これでとどめだ。これを抜ければラムがいる。嬉しいっちゃ。やっぱりダーリンは最後までうちを探してくれたっちゃ。なんだって？どういう意味じゃそれは。
実はうち、さらわれたわけじゃないんだっちゃ。なんだと？そっから先は、あたいが説明するよ。弁天様、それにみんな、どうしてここに？そもそもあたいたちがこんなことをしたのは、てめえがはっきりしねえからだぞ。こんなことって？察しの悪い野郎だな。今度のことはみんなあたいたちの仕組んだお芝居だったんだよ。なに？怒るなよ、諸星。あたいたちがこんな真似をしたのは訳があるんだ。そうよ、私たちの星に大変なことが起こっちゃったの。ラムの星の太陽が数ヶ月以内に爆発するって分かったんだ。それでラムの星では新しい太陽を探してそこに移住することにしたんです。でもその星はとっても遠くって、私たちの科学でも二度と地球には戻ってこれないの。そんな、ラム、本当なのか？どうして俺に言わなかったんだ？どうしても言えなかったっちゃ。クソと知ってたら俺だって。そしたら行くなって言ってくれたっちゃ。うちはダーリンが何て言ってくれるか心配だったっちゃ。それでこんなことを。そういうこった。あたいたちはラムに最後の思い出ってやつを作ってやりたかったのさ。それであたいたちは地球のやつらと連絡を取って誘拐をでっち上げたんだ。じゃあ忍やリュウちゃんやシェリーたちもみんなグルだったのか？そうさ、それもみんなラムのためにやったことさ。諸星、てめえもラムのために最高の思い出を作ってやるな。お願い、旦那様。一言でいいの。好きだって言ってあげてくれません？ダーリン、このままじゃラムちゃんがかわいそうよ。ノー諸星、お主もラムに対して正直にならぬまま別れては心残りじゃろう。そうよ、アタル君。お願い、これが最後なのよ。諸星、てめえまさか言わねえつもりじゃねえだろうな。最後だって。ダーリン、一言でいいんだっちゃ。好きだって言ってほしいっちゃ。それじゃあお前、地球に残らないのか？バカが。言わなくちゃわからんのか？ダーリン。それでお前の気が済むなら言ってやる。だから、だからどこにも行くな！ダーリン！これでうち、母星に帰る決心がついたっちゃ。ラム、お前。もう、何も思い残すことはないっちゃ。ダーリン、うちのこと忘れないで。ラム。ラムちゃーん！テンちゃん、一体どうしたっちゃ？あのな、ラムちゃんの親父さんから大至急ってメッセージ預かってきたんや。メッセージ？なんだっちゃ？とりあえず聞いてみろよ、ラム。あいや、面目ない。この間の話な、あれみんな間違いやったんや。わしらのコンピューターな、何年狂ったんか知らんけど、100万年も先の話をしとったんや。ま、とにかくそういうこっちゃ。ラム、何も心配することあらへんで。ダーリン？お前らな！やべえ、逃げろ！諸星！もしもラムさんを悲しませるようなことがあれば、この面倒周太郎、貴様を刀の錆にしてくれるわ！諸星様！何日無断欠席すると思ってる！定額だ！定額！龍之介、無事か！あら、稲葉ちゃん、どうしたのこの騒ぎ。
いやー、皆さんに事情を説明しようと思って。あなたが呼んだの？あれ？いけませんでしたか？やべえな、諸星のやつ目がマジだぜ。いやだわ、私何もしてないのに。なんでわしが逃げねならんねん。わし、うちのドア壊された被害者やぞ。さくら先生、諸星の野郎本気で怒ってるじゃねえのか。ま、これだけ無意味なことに付き合わせられればな。もっとも半分は照れ隠しやろうが。なんやあいつ、走りながら泣いとるで。器用なやっちゃな。ダーリン。ダーリン。ラムDarling!
楽しんでいただけましたか？私は十分楽しんで録音をしてました。パート2が出るといいですね。ではまた。ハロー、おはこんばんちは、今何時？というわけで、うるせえやつらで諸星あたるの声を担当している古川敏夫です。いや、今更言うまでもないが、コミックス、テレビシリーズ、劇場版、オリジナルビデオ、レコード、CD、ズックに下敷きと、ありとあらゆるアートステージでマルチに拡大し続けてきたお化け作品、うるせえ奴らが、さらに今度は CD ロム用ゲームソフト、うるせえ奴ら、Stay with you となって登場したわけだけど、どうだった？え？呼ばれの出てるうるせえフリークの立ちに教えてやるって。うん、さすが男だ。え、私女だ。住所と電話番号教えて教えて。いやー、バイ、ハビスン。面堂修太郎役の神谷明です。いやー、みんなよく頑張ったね。うわー、狭いよ、暗いよ、怖いよと、まあ冗談はこれぐらいにして、うるせえ奴らは永遠に不滅です。忍役の島津彩子です。やっと巡り合いましたわね。私待ってたわよ。さて、次回は違うソフトで違う役でお会いしたいと思います。でも、うるせえ奴らパート2ってのがあってもいいんじゃないかな。あなたの応援したいよ。待ってるわね。ラムちゃん、天ちゃんをやりました杉山和子です。クリア、おめでとうさん。偶然クリアできたんとちゃうか。それじゃあ皆さん、また初めからやってみてね。みんなに面白い予定宣伝しといてや。皆さんこんにちは、おめでとう。私、さくらの声をやっている鷲尾真知子です。私も久しぶりにさくら先生に会えて、今とっても幸せな気分です。あなたたちとこの幸せを分かち合えて、うん、とっても素敵。またお会いしましょうね。本当におめでとう。ケリーの永井一郎です。いやー、よくやった、よくやった。お主の頭は不気味じゃの。性格のいい面堂涼子です。ゲームをクリアしておめでとう。涼子の声をやっています小山真美です。クリアおめでとうございます。また次のゲームソフトでお会いしたいですね。藤波龍之介役の田中真由美です。私にとっては数少ない女の子役ですから、とっても楽しかったわ。ゲームもすごく面白いわよ。あー、気悪い。いかがでしたか？おゆきの小原のりこです。この CD ロム、とっても面白いの。私も夢中になりそう。弁天の三田優子です。ゲームをクリアした人はおめでとう。よかったね。弁天は大好きな役だったので、久しぶりにうるせえ奴らに出演できて嬉しかったです。また会えるといいですね。おめでとう。クリアできたあなたに会えて、ラムちゃん幸せ。声の担当はうまい、安い、とちる、奇妙な三拍子、小宮和也でした。稲葉くんの声をやってます鈴沖弘隆です。ゲーム頑張ってくださいね。普段は割と低い声なんですが、こんな声でやってます。よろしく。お疲れ様、龍之介の父の安西正弘です。次回、龍之介の父ゲームがなんと発売なんてことないよね。では、今後もよろしく。おいっす、おめえたち幸せに生きたってか、毎日。わてはラムのパパ。さあ、いつを言うもんや。おおきに。平和な、幸せな時代にこのゲームクリアできたってか。いやー、いかった。遊べておめでとうさん。たまには親孝行せよ。ついでに大人になって暇あったら結婚でもしてまい。てなことで、またどっかでひょこなんとお目にかかり、ついでにお耳にもかかっちゃうっての。どないやどないやどないや。わしラムのパパやで、覚えとってや。さいならやで。友引高校英語教師、通称温泉マークの池水道博である。君はゲームを見事にクリアした。ファイン、幸運を祈る。グッドラック。さて、ここまで聞いてくれた人に耳寄りな話を一つ。実はこのゲームにはもう一つのうるせえ奴らが入っているんだ。もちろんお話自体は変わっちゃいないんだけど、一度やってみたらきっと
やり方は簡単。このままランボタンを押してくれればいいんだ。それじゃあもう一つのうるせえやつら、ゆっくりと楽しんでね。けどまだ机にカバンがあったな。おい、何かおかしなことはなかったか？別に気づかなかったよ。ねえねえ、しのぶが帰るまで残ってた人を知らないかな？それなら龍之介くんよ。だって龍之介くん学校で暮らしてるじゃない。しのぶどうしちゃったのかしら。言えるわけなかろう。てめえこの後に及んで。言ったらラムは母性に帰っちまうんだろう。そうと知ってて俺がそんなこと言えるわけないじゃないか。ダーリン、諸星、お前これでうち母性に帰る決心がついたっちゃ。ラム、お前もう何も思い残すことはないっちゃ。ダーリン、うちのこと忘れないで。ラムちゃん。戦争なんかやめて僕とお茶でも飲まない？ふざけるなこんな時に。残念でした。私はそんな安い女じゃありませんよ。だおゆきさん、海王星で別れてまたこうして会えるだなんて。あら、いけませんわ、そんなことなさっては。弁天様、こうしてまた会えるだなんて。てめえそんなことしてる場合じゃねえだろう。さっさとラムを探しに行けやがれ。おゆきさん、心配しましたよ、海王星でさらわれてしまって。てめえってやつは本当に見境のねえ野郎だな。旦那様、ラムちゃんを大切にしてあげてくださいな。ランちゃん、君には暗い顔は似合わないよ。何考えとんねん、オンドレ、この大事な時に。ランちゃん。あら、ごめんなさい、ダーリン。でも私よりラムちゃんを大事にしてあげて。リュウちゃん、そのままじゃ風邪をひくよ。お互いに温め合おう。ベタベタするんじゃねえ、気持ち悪いじゃねえか。さくらさん、またこうして会えるなんて。やっぱり僕らは結ばれる運命。このたわけもん、お主がそんなじゃから。ラムが。ラム？ラムがどうかしたのか、さくらさん。しのぶ、僕には君しかいないんだよ。あたるくん、あなた少しはラムの気持ちも。ラム、ラムってみんな騒ぐけど、あいつはさらわれてるんだぞ。だから助けようとしてるんだろうが。指輪が。するときはセレクトボタンを押すっちゃ。ロードするときはセレクトボタンを押すっちゃ。
ラム、お前どうして？嬉しいっちゃ。やっぱりダーリンは最後まで宇宙を探してくれたっちゃ。なんだって？どういう意味じゃそれは。実はうち、さらわれたわけじゃないんだっちゃ。なんだと？ダーリン。そしたら行くなって言ってくれたっちゃ。うちはダーリンが何て言ってくれるか心配だったっちゃ。今日もご視聴ありがとうございました。グッドボタン、チャンネル登録お待ちしてます。